お越しいただきましてありがとうございます。次世代の会の5月例会ということで、もう讃岐市でこれだけの方が集まっていただけることを非常に嬉しく思っております。本日は、いろんな私と思います介護士を1年間で動くということで、お会いしたいという学校の方針もあり、交友会本部の方針もありまして、香川県交友会としても総会の時を中心に取り組んでおります。それで全国、まあ、一番よくご協力していただく